こんにちは、ハッスルジャパンです。今回はエクリプスクロス2022モデルを米メディアが絶賛している話題についてお届けします。マーケットシェアで見ると少数派の車の中にも独自のアイデンティティを持つ注目に値するモデルというものは存在します。三菱エクリプスクロスもそんな個性派の一つで、サブコンパクト SUV の中でも際立つスマートなフォルムで北米市場を魅了しています。スタイリッシュにまとめたエクステリアは三菱エクリプスクロスの最大の美点の一つです。カナダのグローブ&メール紙は、三菱エクリプスクロス2022の優れたルックスは依然として人目を引く特徴だと評価しています。サブコンパクト SUV といえば、容積を稼ぎたい都合上、正面から見ると正方形に近い形状に落ち着いているモデルが多いです。エクリプスクロスはこうした慣例に反し、スタイリッシュなシルエットを実現しています。新型は先代の2020年型と比べると、フロント、リアともにオーバーハングがより長くなっています。ロングかつ高さを抑えたプロポーションが一層際立つようになったほか、荷室が拡大するという実用性も向上しています。新しいエクリプスクロスを最もスタイリッシュな車になったと評するカナダのドライビング誌は、スマートでより流線的かつ洗練されたデザインは流行に敏感なミレニアル世代を引きつけるだろうとしています。インテリアでは2020年型と同様、ステアリングの奥に配置された大型のパドルシフトが特徴的です。米モータートレンド誌は、2022年型三菱エクリプスクロスに乗り込めば最初に気づくのはステアリングコラムにマウントされた巨大なシフトパドル群だと述べます。また新型での改良点としては、インフォテインメントがタッチパッドからタッチスクリーンに進化しました。以前のモデルでは画面に直接触れるのではなく、シフトノブ付近にノート PC のタッチパッドに似たパーツが配置され、これを指先で操作する仕組みでした。腕を下ろしたままで扱える趣向でしたが、やや独自色の強い方式から主流のタッチスクリーンへと方針を転換しました。エクリプスクロスの特色はデザインだけではありません。ドライビング誌は、このクロスオーバーはスーパーオールホイールコントロール SAWC と呼ばれるクラスで最も洗練された AWD システムの一つを以前から備えていると紹介しています。前後輪のトルクを制御する 4WD システムや、左右の駆動力をコントロールするエイクなど4つのシステムと連携し、さまざまな走行状態で最適な運動性能を発揮します。決して抜きんでたパフォーマンスを発揮する部類の車ではないものの、毎日のニーズを確実に満たしてくれる頼れる相棒となりそうです。モータートレンド誌は、視点間の移動、それが三菱エクリプスクロス2022の本質だと述べています。特別な1台ではないものの、ライバル車種と同様にタスクをこなすセグメントの中で極めて堅実な車になっているとの評価です。同市のテストドライブでは、ロサンゼルスの凹凸だらけの道を滑らかに走り、長距離ドライブの際も騒音が目立つことはなかったといいます。2列目の空間にも余裕があり、ヘッドルームにストレスを感じることが少ないのも大きなアドバンテージになりそうです。アメリカで販売される三菱エクリプスクロスは全4モデルで展開しています。各モデルとも 1.5 リットル直列4気筒エンジン搭載の 2WD モデル、または同エンジン搭載の SAWC 対応 AWD モデルから選択可能です。エントリーモデルの ES は16インチのアロイホイールと歩行者検知に対応した衝突被害軽減ブレーキシステム FCM などを備え、価格は ES は$23,395、約258万円からの設定です。上位にあたる LE は LED フォグライト、ブラックの18インチアロイホイールなどを搭載する、 SE では8ウェイ電動ドライバーシートなど、さらに装備を充実させています。存在感あるパドルシフトは最上位 SEL に搭載され、三菱エクリプスクロス2022年型は北米にて現在販売中です。日本でもすでに発売されていますので、ぜひ調べてみてはいかがでしょうか。